さっさとそのくせえのなんとかしろ。小太郎は人よりちょっとのんびりしてるだけです。これから自分の娘になるガキの顔くらい知っときてえじゃん。え、俺は2年だからな。見たとこお前1年だよな。乾先輩と呼べ。愛には年も何も関係ないだろう。いや全然細かくないですよね。今日は緑はいねえみたいだし、もう行くわ。サイダさん、いつの間に来たら。リュウちゃん見つめたまま、小太郎も動かないし、ビビったよ。緑ちゃんのお父さんって会ったことないなとふと思ったんですけど、亡くなられたり結婚はしてないとかそういうことはないんですね。つかそんなこと聞くって、もしかしてリュウちゃんあんな感じの年上がタイプだったり。子供もいる人の不倫とかどう思うかって話だぞ。まあ見るからに恋愛経験なさそうなお前には分かんねえわな。どうせ私は初恋ママだのつまらない人間よ。ほっといてちょうだい。何で攻撃だ。友達じゃねえし先輩だっつうの。つか早く助けろ。はい、鼻チンして。ゆでたこだ。タコ、タコちゃん好きだ。緑、ちょっとごめんね。泣かないの。今日はパパが久々に帰ってきてくれる日だから。それよりさっきは緑が話を遮っちゃってごめんなさい。俺いつも落とし物ばっかりしてゆかりさんに手間かけちゃってるし、旦那さんとデートの時とか、なんならその子供を預かるっすよ。妖怪を十字虫が出たじゃん。まあ誤解してんのはすぐ分かったけど、面白かったから。そんなことないですよ。俺はかっこよかったと。正直そいつらの面倒を見れてるお前のことはすげえと思うよ。子育てより恋愛とか結婚が先じゃねえ普通。小太郎、もしかしなくてもずっと待ってたのか。デーちゃんシンデレラな。デーちゃん、デーちゃん、いつか俺も俺だけの恋を知る日が来るのかな。これでこの星は魔王緑様のもの。じゃあ入れた。入れろブルー。兄者も怪人ハヤトだよ。めんどくせえ。混ざらないなら見てるなよ。どうしよう、キリンちゃんが猪俣さんみたいなこと言い出しちゃった。今から魔法のお勉強すれば立派な魔女さんになれるんですよ。ママがお芝居だって教えてくれたもん。魔女さんはちゃんといます。両方きっといるよ。俺はいると思うな。だから二人とも喧嘩はよ。タカちゃんのバカ、キリンのバシャー。あー変な顔。魔女がいるってショックないなら腕の勝ち。ショックくらいあるもん。キリンが、キリンが本気でおちょろを飛んでみせます。まあ無理だよね、いくら踏ん張ってみたところで。キリンはここで練習したまじゃ。練習すれば飛べるもん。だからさっさと。そんなもんいねえし無理だっつっちゃえばいい話じゃん。子供の頃はそういうの信じてたりとかしなさそうだ。トイレの前で立ち話なんて非常識な上に迷惑よ。小さい子の夢を壊すとか聞こえたけど、あの子たちと何か。あ、待って待って、猪俣さん、女の子の意見もぜひ聞かせてくれないかな。休み時間に文献と資料まとめて持っていくから待っててちょうだい。あんま見てって怒鳴られんぞ。女子ならそれもありだぜ。ごめんね、怖すぎてとてもキリンちゃんたちには見せられないよ。余計な真似して悪かったわね。神谷、猪俣さんってさ、っていうか二人はどういう関係なの、聞いていいもの。おばあさん、私に魔女の真似をしろだって。後で図書室に手品の本でも借りに行こうかな。ま、どっかから飛び降りたりしなきゃ別にいいけどさ。来たやつだけこっち来い。俺聞く。カシュマも。キリンちゃん。どっちなのか両方なのかわからないけど、人はほうきで飛べないし、魔女だってお話の中にしかいないんだ。ほうき飛べない。さあね、ただお前がどう思うかは自由さ。それよりさっさと中に。それから晴れていた空が本当に急な雨になって。小太郎、アリさん追いかけるのはいいけど一人で外には行くなよ。あ、ちょ、小太郎、そんな引っ張られると歩きにくいって。ちゃんと行くから。のわけないか、でも似てるな。もしかしてそこから抜けなくなっちゃったのかな。
大丈夫、今話なんかないし、家にも帰んない。小太郎、そんなこの世の終わりみたいな顔しなく。そっか、初めまして。中吉兄ちゃんのことを知ってる。話したくないんじゃ仕方ないか。じゃあ俺はあっちで洗濯の続きしてるから、それじゃ小太郎はここで待ってろな。早く逃げろ。早く。かわいいべ。ちょっとやめなさい。井戸端さんもプリプリしたいよね。順番でいいから。私はあなたと一緒にしない。八木くんの番号は知ってたから、根津くんの番号を聞くのに電話したんだけど、来る途中偶然会ったから誘ったんだよね。井戸端さんはちっちゃい小好き仲間だし。こんな人を家に呼ぶなんて、あなたどうかしてるんじゃないの。バイト、うちの学校はアルバイト禁止のはずでしょ。あいつは許可もらってるよ。でも確かあの人いつも学年で2番じゃない。うるさいわね。私は勉強しかしてないのよ。よくて当然よ。今小2だっけ。まだまだちっちゃくて可愛いな。動けない時にこんなやつ呼ぶなんて卑怯だぞ。家に帰らないとか言ってるそうだけど、理由は何なのよ。そんなにいろいろしてうちの学校で2番なんて相当だわ。井俣さん、人に迷惑をかけて家出なんて甘えるにも程があるわ。ゲーム、そんなものが買ってもらえなかったくらいで家出なの。そうだよ、子供には子供の事情ってもんがあるんだぞ。頭ワシャワシャしたくらいだよ。てめえ兄ちゃんに言いつけてやれ。うちが貧乏なのを知っててひでえやつだあいつは。俺の家好きだけど貧乏は嫌いだ。ちょっとあなたがこんな時に何を笑って。知らないわ。その時もゲーム持ってないの、中吉ぐらいでさ。別にいいよ、俺欲しくなったら自分で作るから。どう作るか勉強してから部品も手に入れないといけないから、何年かはかかるかいうの買ってもらえないけど、欲しくなったものは自分で作るって決めてるんだ。俺あの時初めて人をかっこいいと思ったんだよね。何でも全部頑張ってるからかっこいい。よいしょ。はい。なんで俺はお前に引っ張られなきゃいけないんだよ。お姉ちゃん、俺も兄ちゃんみたくゲーム作れるくらい勉強頑張ってみる。根津くん、今日は弟が迷惑かけてごめん。随分懐いたな。兄ちゃん心配かけて。友也、お前何話した。ちょっと昔話しただけだって。末吉から事情聞いて、父さんがお金くれたからいいんだよ。友也のバカに何聞いたか知らないけど、吉はそれで友達といっぱい遊んでこい。よかったよかった。おばあじゅ、猪俣さんも今日はありがとう。実は本日お屋敷の前でお尻が2つ生えているのを見かけ。すみません、語源の科学のレポートを昼休みの間に仕上げないと。意地悪ってやだね。うさいださん、だったら意地悪するのはやめてあげて。じゃあ放課後にな、小太郎。リュウちゃん、自分の弁当持ってくの忘れちゃってんじゃん。だからってお前らにはやれないよ。ま、そのうち気がついたら取りに来るか。何小太郎くん、そのキラキラした目は。あれも行くじゃー。はいはい、とりあえずお前らは自分の弁当。ここにリュウちゃんの名前とクラス書いたから、迷ったら人に聞くんだぞ。しかしいくら校内とはいえ、一人で行かせるのはやっぱちょっと心配だ。俺の予定では連休はゆかりちゃんとエンジョイしまくって、未練がましく思い出してねえでさっさと忘れた方が。バカだ、あいつバカだよ。バカだ。バカ。先生呼んできた方がいいかな。うん。おい待て、そこの女子。これはもしかして初めてのおつかい。そこの僕、お姉ちゃんが上まで連れてってあげるよ。だから諦めちゃダメ。自分で似たとこ行く。ごめんなさい、余計なお世話でした。つうか、なんで俺がガキのお使いを見守る羽目になってんだ。しかもなるべく手を出すなとか。え、やっと一段かよ。つかも危ねえから弁当置いてけ。確か朝持って出た記憶はあるから保育ルームだよな。お弁当忘れちゃったなら、よかったら私の食べて。今ダイエット中だから。それに俺取りに行けば。そうだぞ鹿島、心配すんな。昼飯なら俺なんか分けてやる。俺ならの気持ちだ、残すなよ。ちょ、こんなにどこから。うリュウちゃんに小太郎が弁当を持ってったことを伝えた方が良かったな。でもリュウちゃん真面目だから電源切ってるかもな。そいつがシェアハピシェアハピって聞かれて。中身はこぼれてないから心配すんな。よし、このまま自然に通行人 A として達したらば完璧だな。階段も簡単に上がれなかった頃のことなんて覚えてねえけど。神谷は？俺は諦めた。おい鹿島、なんかちっちゃいのが来てる。もしかしてそれ届けに来てくれたのか。ちょっとだけ。
嘘をつくのは許してくれよな。こんなに嬉しいのに、このお弁当食べない方が嘘つきだ。お前の胃はもう限界だってのに。食いすぎて死ぬなよ。骨は拾って。違う違うから、私は本当にダイエット中で。小太郎、初めてのお使いご苦労様。